だから最近歩くのも楽しくて、実は近道とか発見もあったりしていいんで、そうはそうなんだよね。ガイドブックない方が旅行楽しめそうなタイプ。ああ、かも。絶対に行きたいところだけは調べるけど、ガイドブックで見ておしゃれだからとか話すより、こう見て、え、面白そうで動きたいですね。水曜どうでしょうがあったら、あきちゃんをなんとかねじ込みたい。波乱の旅になりますよ。小さいライブ会場とか、ここどこってとこにあるから分かる。迷うから、ま、うん、あるから迷う。めっちゃ分かる。街ブラロケごっこしないの？するの？そんな世の中でメジャーなことでした？でもしたいですね。電車の乗り換え事前に調べる。うん、まあ、福岡の電車で迷うことってないから。福岡の電車ってもう単純じゃないですか。めっちゃ単純なんですよね。こう JR と西鉄電車と地下鉄、地下鉄って言ってもまあ3本くらいしかないし、普段使うのはほぼ1本、空港線くらいしか使わないから、こう空港に行く時とかしか使わないから、バスは調べますね。その代わりバスに乗るときは調べるけど、どこで、でもどこで降りて、まあ、この時間に、でも全部西鉄のアプリがしてくれるんで大丈夫です。地下鉄油断してたらカラスまで連れて行かれる。いや、絶対大丈夫なんだよね。用事がある駅にしか行かないじゃないですか。なんで絶対大丈夫なんですよ。だから東京とかはめっちゃ調べると思いますけど、どこで降りてとかで、しかも何駅先とか分かんないから寝れないじゃないですか。福岡のバスは時間通りに来なさすぎて待ってていいのか不安になる。福岡のバスはバスの場所によると思いますけどね。西鉄電車は正確ですよ。西鉄バスは基本的に。でも市内の、福岡市内の中心部になればなるほどあれですよね、混むから絶対時間通りには来ないんですけど、でも時間通りに来ないエリアって絶対頻繁に来るから、もうそれこそ東京の電車と同じ感覚で、何も考えずに来たやつに乗ればいいんですよ。初めて福岡行った時バス2連結してて驚いた。そう、あれが出た時結構革新的だったんですけど、バスの中に広告があって、なんか連結バス始動みたいなやつがあって、気づいたらしれっともう世の中にいっぱい出てたんですよ。衝撃でしたね。東京の地下鉄は地上も走るからビビるよね。そうなのよ。地下鉄って何みたいな。でそれで言うと唐津線も同じ。福岡ってバス停で並ばないで待つよね。うん、屋根の下全部バス停だと思ってるから。けど分かるんですよ、この人私より前から並んでるなって、人よりは後に並ぶっていう習性あるから、なんか越されたみたいなももうあんま思わないし、てか座って待ったりするしね。路線バスが高速乗ったのは驚いた。そうですよね、ドーム方面行くときって乗りますもんね。
はちょっとびっくりする。私も最初乗った時びっくりした。コミックシティに行く時に初めて乗ったドーム行きのバス、友達と二人震えながら高速乗ったけど大丈夫って言ってた。だって並んでも定位置に止まらないんだもん。そうなんだよね、福岡のバスって後からすぐに来るからバス停に止まらないんですよ。だから並ぶ意味なくて、しかもあのバス停が点在してるから並ぶと邪魔みたいなとこあるけど、あの乗るときは並ぶんですよ。乗る一瞬だけは。ちゃんと高速料金払ってるバスの運転手さんずっと見てましたそういうなんか普段見れないところ嬉しいですよ。社会科見学で西鉄バスの会社に行ったことあって、バスの洗車とかを中に入ったまましたんですよ。すごい面白かったな。バスが来た瞬間に入り口に群がるの恋に餌あげる時みたいな、めちゃくちゃわかる。いいって妙すぎる。西鉄バス乗るときどの位置狙う？私は一番後ろか、一番後ろの一番右の席がちっちゃいときからの定位置なんですけど、カーも乗ってすぐ右の、右に曲がって左になる場の入り口の後ろ、二択かな。東京の人ってあんまバス乗らないんだって思ったのが割と衝撃でした。ちっちゃい時、一回西鉄バスの都市高で運転手さんが折り口通り過ぎしてしまったことある。そんなことある？そのハプニング私だったら一生語り継げる。臨時バスとかだったら運転席横まで行って一番前で立ってる。わかる。私も一番前の席にちょっと高くなってる席に座ってこう降り際になったら立ちます。あの降りるちょっと前の信号とかで止まったら立ちます。でもそう、バスは一番後ろが落ち着くんだよね。わかる。長い距離とかだと特に。なんか私ロケバスとかもその位置に座ること多いですね。一番右後ろが多いかな。携帯置いてきたのも一番右後ろでした。選挙の時の西鉄バスの行き先表示がすごかった。あれね、毎回行きですよね、することが。それおしゃれだなって思いながらいつも見てます。あ、そうこうしている間に55分にバスの候補一軍だって確かにわかる。修学旅行になるとその右側だけど3番目くらいになってますね。それよくあります。修学旅行のバスね、しかもね、一番後ろみんななんか横向きとかにしてたな。改造してたよくありましたね、そういうことが。懐かしい。お昼ご飯楽しかったです、皆さんと過ごせて。というわけで、あっという間にあと5分ということでランキングを読ませていただきます。13位ゆきよしゃん、ありがとうございます。12位たけやんとペンタブさん、ありがとうございます。
10位ひろたんさんありがとうございます。10位いっちーさんありがとうございます。9位ペシさんありがとうございます。8位クタクタさんありがとうございます。7位こよさんありがとうございます。6位ゆいちさんありがとうございます。5位ロンチさんありがとうございます。4位ぬまちゃんありがとうございます。3位あきむさんありがとうございます。2位おらさんありがとうございます。そして1位とよきさんありがとうございました。5分で食べ終わっちゃった。これ休みの日とかにさしてさ、ちゃんとご飯作ってさしよっかな。ご飯作れるんで、あきちゃんもってところでも、なんか浮かばないですよね。こんだて浮かんでる人ってすごい毎日なんか思う。今日ずっと昨日何食べた見てたんですけど、それ見ながらすげえなって思いましたもんね。やっぱ毎日こんだて考えられる人、なんかあのじゃああれしようあれしようこれしようこれしよう、じゃあこれとこれでこれしようとか考えられるのすごすぎるって思いながら、今日はこれからお仕事、いやお休みですけど、お仕事で読まなければいけない本があるので、それを読んでしようかなと思います。うん、そんな午後を過ごそうかなと思っております。皆様もお休みの方もおられるでしょうけれども、学生の方、お仕事の方、まだお家ですることがある方、午後も頑張ってください。それでは私は緩やかな午後を過ごしたいと思います。皆さんも楽しんでくださいねと言いつつ、あと3分あるので、よいしょ、こたつっていうね、文明の利器ですよこれは。でもまだスイッチ入れてないんで、これただの布団です。前髪が薄く見えるね、こうすると前髪薄いのも合うのかしら、この髪色は。カラスへの餌付け頑張る、いや飼ってないんよ、カラス飼ってないんよね。そう、毎日最近は寒いですけど、お体に気をつけて、花粉にもまあ気をつけつつ頑張ってください。私は寝ます今日割と暖かい、暖かそう外。ちょっと分かる。カラスの名前何じゃないんよ、革命軍でもないんよ、指笛吹いたら寄ってくるんじゃないんよ、迎え来てくれんのんよ。あ、そう、ワンピース読みました。やばいですね、ワンピースやばいんで、ちょっと毎日が月曜日だったらいいなって思いながら生きてます。一旦寝よっかな、やっぱというわけで私は寝ます。おやすみ。ご飯ね作ったから、洗い物だけはしていきたいと思います。じゃあねー、バイバーイ、お昼頑張ってねー、バイバーイ。